で、今日は誰もが失敗しにくい、ちゃんと色が発色して、持つっていうことをやりたいと思うので、はい、年を重ねる美顔は武器となるメイクアッププロデューサーの翔子です。皆さんこんにちは。はい、今回は、はい、アイメイクをやっていきたいと思うんですけども、今年1年、美瀬さんがすごいね、快進撃を繰り広げているので、こちらの2色買ってきました。はい、ノーブルピンクと、グレースベージュということで、見解的には失敗しない失敗しませんのでっていうアイシャドウの色と、あともう一つ、新色ということで、ビセリッププランパーすごくね、人気が高かったんですけど、こちらの方の色付きっていうことで出てきました。はい、これ BE300 の色ですね。はい、こちらを使って今日はね、メイクをやっていきたいと思うんですけども、アイシャドウがどうしてもね、つけてもなかなかね、色がつかないとか持ちが悪いというコメントがすごく入っていたので、どういう風にやったら長持ちするのか、綺麗に発色するのかっていうことを今日はやっていきたいと思います。では早速いってみよう。まずアイシャドウのね、つけが悪い方っていうのは、目の周りにしっかりファンデーションがね、ちゃんと仕込んでない状態の方が多いです。ちょっとベタベタしていたりとか、ラインがねついちゃってる方とかっていうのは気をつけてください。コンシーラーを仕込むといいんですが、べったりつけるとシワに入り込むので、薄くのせていくっていうのが大事です。で、あとサラサラにさせておく。今日薄付きのファンデーションを少しつけているので、コンシーラーでね、まずここのゴルゴラインを、はい、同じ美瀬の方なんですけど、レッドトリックアイコンシーラー、まずここの根元の部分でこう引っ込んでるところ、私たち結構ね、ゴルゴラインは影とクマだけじゃなくてね、歪みができるので、歪みのところにまず置いていきます。ここだけをトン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 しますよね。ね、ここトントントンと馴染ませたら、上からベージュをのせていきます。同じ場所でいいです、ね、よいしょ。ここね、中指トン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 、ここ大事です、ね、同じ場所で、広げるんじゃなくて同じ場所でトントンしてから、そしたら少し残るんですね。そしたらこの目の際であったりとか、まぶたのところに少し薄くつけていきます。で、まぶたのところにちょっとついてなかったら、少しだけ指にちょっと取ってあげて、この真ん中ラインが入らないところの上にちょっとだけ色入れてあげて、私ちょっとここが今赤くなってるんですね。なのでそこの部分をちょっと隠して、まず淡く薄くね、上のところです、眉毛の下まで。で、そこからも残ったのを際ね、行ったり来たり丁寧につけて、目が疲れているのでね、ちょっとコンシーラーを使っております。で、ここだけをね、隠したら絶対手に残るので、そうしたらね、残ってるもので際ちょっとなじませてあげてもいいです。もうね、目の際はなるべくたまらないようにしてあげるね。で、私ここに乾パンがあるので、ちょっと乾パンのところだけちょっとね、乗せていきます。で、指に乗せたら、このラインの上の部分ですね、上の部分でちょっと赤くなってる部分少しつけてあげて、本当にほんの少量をね、仕込んでいきます。で、そしたら残ってるもので際を、だからアイシャドウって反対です。アイシャドウって際からどんどん広げていきますよね。なのでコンシーラー、ここから最初に全体的に整えてあげてから際です。ファンデーションでもクッションファンデーションでもね、カバー力のあるものだったら別にコンシーラー使わなくても、やり方としては一緒です。必要な場所だけに重ねてあげるというのが大事です。で、ここからね、やっていただきたいのは、目の周りね、綺麗にサラッとさせておきたいんですね。なので、普通のね、パウダーでもいいです、フェイスパウダーでもいいし、全体的につけた後、全体的につけた後、目の周りだけにね、ちょっと目の周りだけサラッとさせておきたいです、ね、いつものやり方でちゃんとアイメイクが発色されてる方は大丈夫なんですけども、私はアイメイクがなかなか発色がしないとか持たないという方ね、コンシーラーしたとこを少しつけておきます。触った時にサラサラにしておきます。で、この時気をつけないといけないのが、あまり乾燥しているようなパウダーを使うよりは、ちょっと保湿力のある
ね、パウダーであったり自分の目のシワの具合であったり見てあのパウダーを選んでいただけるといいかなと思います。普通のねパウダーをこうやってつけた時に、ね、目の際だけこうしっかりこうやってつけてても全然構わないんですけど、このまつげとまつげの、ね、間とかあのファンデーションが溜まってたりする方いらっしゃるんですよ。でそしたら、ね、綿棒で拭き取ってあげたりとかティッシュで押さえてあげたりとか、この目の周りをきれいにサラッとさせておくっていうのがコツになります。はい、じゃあ早速ねこちらの色なんですけども、これね、こういう色ってほんといろんなあのメーカーさん出してるんですけど、毎回出てくるけど買っちゃうよねはい、なので、本当にこういうなんていうかな、少しピンクが入ってて、ね、ベージュ系の色っていうのは基本一つは持っておくと損がないかなと思います。やはりね今年の色っていうともうピンク系がねすごくいろいろ出てるので、ちょっとねこういう色、はい、これは流行色として持っておくとねいいな。でこれからあの年末年始にかけてねあの上品にあの使えそうだなと思って、あとやっぱり綺麗ですよね色の感じ。はい、なのでどんな感じかっていうのを見ていきたいと思います。まずねこちらの方なんですけども、チップがついてます。細いチップと太いチップでもちゃんと先っぽがねとんがってるタイプ、私このとんがってるタイプはぴったり当たるのですごいね好きです。で今日は誰もが失敗しにくい、ちゃんと色が発色して、持つっていうことをやりたいと思うのでね、ちょっとやっていきたいと思うんですけども、皆さんね今の時期だったらクッションファンデーションとか保湿力の高いファンデーションを使うことがあると思う。でそうすると同じねちょっと環境を整えていきたいと思うんですけど、こうやってトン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 ねパターンでちょっとしっとりしてる感じで、今ファンデーションがついてる状態と全くついてない状態です。こちらのアイシャドウの方をつけていきたいと思います。今日ね筆でやっていきたいと思うんですけど、濃い色でまずファンデーションがついてるところをやるとこういう感じでついてきます。でこちらのついてないところだと分かりますかね、色がつかないのね、もう一回重ねますね、分かります。でもここだとねしっかりつくの、これだけの発色の違いっていうのがあります。だから皆さんがねアイシャドウを一生懸命つけてるんだけども乗らないんですっていう方は下地がちゃんとつけてない方が多いです。だからファンデーションがね思ったよりまぶたについてない状態ね。そうすると濃い色なのに全然つかない、淡い色はもっとつかなくなってきますよね。ね、そしたら今度このピンクのせていきます。でピンクは、ね、こっちのピンクね、でただでさえ淡いじゃないですかね、ここのね。でそうするとこっちにのせるとほとんど色がわからない、ね、こっちはちゃんとピンク感じるけどほとんど色が分かりづらい、ね、同じ色なのに全然違うように見えたり、ね、だから私たちもアイメイクの色合いっていうのはファンデーションだったりコンシーラーに変えたりとかあのコントロールカラーとかパウダリーだったりとかっていう結構ねいろんなものを仕込みで重ねると一色がいろんな色に発色するので、それをね計算していろいろやったりすることもあります。でもまずアイシャドウ一生懸命ねつけてるのに乗らないっていう方はまず最初の仕込みの部分が違うのかなっていうことがあります。でそしたら今日は2つあるので片方ずつやっていきたいと思います。今日ね筆使うのはヘトポスさんの筆にしようかなと思って、なんでかっていうと2つついてて便利だから、でとても使いやすい。はい、まず一番最初につける王道のやり方っていうのはこう4色あったら一番明るい色を、ね、このホールラインって言って触った時に自分のこのね眼球のラインっていうのがね引っ込んでる場所があるんですね、そこまでつけていきます、ね、片方だけまずつけていきます。で明るい色の場合にはそんなムラになりにくいのでそのまま真ん中にね、一番眼球の一番高いところに一回置きます、ね、で置いてあげてそこからねちょっとずつ真ん中に向けてこうやってね、はい、真ん中に集めていきます。こうちょっとずつ、そうすると綺麗にグラデーションがこの部分で入ってきます。
今度ピンク系いきます。でピンク系をね反対側にして、はい、で今度ね際の部分ちょっと重ねていきます。でこの時にね一回真ん中ぐらいまで重ねたら、今度ね外側で、私たちのまぶたってねこうやって下がってきちゃうので、ここだけ少しね丸く、目開けた時に丸くね色が感じられるぐらいまでつけていきます。はい、そうしましたら付属のチップの方でミディアムの色をまたね際の部分にちょっと入れてください。副舞台の人とかね、まぶたがちょっとかぶっちゃってる方はこの下の部分ね、この目尻のところを少しずつ少しずつ少しずつ出るまで色入れてください。わかります？ここね。でこれはワイパー塗りです、ね、若い方ってまぶたってそのまんまなんですけど、私たちねだんだん下がってきちゃうので、やり方としては、ね、40代50代の方はちょっとねこの際を、ね、グラデーションしていく。だから全体的にグラデーションってんじゃなくて、こっちをねすごくね思ってグラデーションにしていただくと、だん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 色が感じられるようになる。もうこれだけでね。そしたら今度はよく私が使うのはこのねこうちょっと丸みがあるラウンドの細いちっちゃいねですごく好きです。よくね私使ってるのもこんな感じなんですけど、はい、こういうねちょっと先が丸くなっているとぼかしやすいので、細い線でねやるとどうしてもね細かくはいけるんですけど、皆さんグラデーションが苦手な方が多いので、このぐらいのね太さがあるといいかな。そしたらねこの濃い方を、その時濃いとムラになっちゃうから少し濃いものを使う時は自分の手だったりティッシュでね、馴染ませてあげてから、どのぐらいの色が発色するかなって分かってから、ね、この今度ラインっぽく入れていきます。で皆さん結構ねアイライナーをうまく引けないっていう方が結構多いんだけど、最初からアイライナーで頼ろうと思うとめちゃくちゃ難しくなるので、まずアイライナーをね入れる、ね、こうベースを作っていくっていうかな。で際がこうで、そのまんまの状態で下のまつげが生えている場所に重ねていきます。で最初はやっぱりねこの毛と毛の間に入れていくようにしていくといいです。皆さんパンダになるって方はね、まつげよりちょっと下に描いてる方が、うん、でここ入れたら今度ピンクね、またピンクをこう少しだけ下のところからこのねラインをぼかしていきます。そうすると色こんな感じ、はい、でねちょっとピンクをもう少し欲しいなと思ったら指でちょっとだけトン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 って端っこにねもうちょっと足してあげると綺麗、はい、どうですか。はい、出来上がりました。こんな感じです。こんな感じですね。こちらの、グレースベージュの色になります。今マスカラ塗ってるんですけど、アイライナーね入れてなくても色が綺麗に出てると思いますが、いかがでしょうか。はい、では次にこちらのね、ノーブルピンクをやっていきたいと思うので、ちょっと取っていきますね。つけていきます。じゃあこっち今度やっていきますね。はい、まずダメがすごいギラギラしたのがあると一番最高なんですけども、ね、これだいたいパール感は同じようなツヤ感があります。こちらのね、パウダーは、ライトリフレクションパウダーっていうのが配合してるそうです。リフ板のようにね光り輝くっていう形でね、じゃあちょっとベージュ系の色をまず一緒です、真ん中にまず置いていただいて、光を集めるようにして動かしていきます。球体ですね、中心に置いていきます。はい、でそしたら今度
逆にね、こちらの下の方に移ります。はい、目の際の部分を今度入れていきます。で、際の部分から目を開けて、あ、色が見えるなと思ったら、そこから中心にで、横に引いて、ね、こういう状態を作っていきます。そしたら今度この筆を今度縦にして、今つけた色をちょっとなじませていきます、ね、ここ入れて、縦に二重の幅に入れて、このここです。はい、そしたら今度ね、強い色、ちょっとボルドー系の色をちょっとラインのように入れていきます。このまま引いちゃうと目が下がって見えちゃうので、自分の根元から少し離して、で、目を開いた状態では少し ライン風に描いていきます。で、まつげとまつげの間にも埋めていくように。はい、と今度まつげとまつげの中に埋めていくよ。ふわっと一回ね、入っているので、今度締め色、中の部分を濃くしていくと、私たちの目は立体感ができてきます。こんな感じです。はい、で、最後にこのピンクを目の真ん中でちょっと縦に入れるようにして、光を入れていきます。こんな感じです、ね、で、ちょっとね、色味的にもう少し色欲しいなと思ったら混ぜていって、もうちょっと広げて、こんな感じかな。じゃあこっち側やっていきますね。はい、こんな感じになりました。はい、ピンクとね、言っていても、はい、ノーブルピンクってね、もうちょっとピンクに出るかなと思ったんですけど、もうちょっとね、何、見え方としてはピンクしてなくて、ローズに、ちょっとレンガ色が混じったような感じのスカイになってます。で、ダメ感もそんなにね、そうギラギラしてないので、私たちの年代、シワが多い方もすごく使いやすいかなと思いました。はい、どっちの方が皆さん好みでした？本当ね、両方とも使いやすいっていう印象です。はい、だからどっち選んでもいいし、ね、私は選びきらなかったんですよ、並んでた時になので両方買っちゃったんですけども、総評としては今から結構使うであろうと、思う感じでした。で、今リップフランパーの、こちらの方はやっぱりね、スースーするんですね。で、こう、私も縦じわ多かったり、今はもうほんと乾燥してて、もうね、なんかガサガサしょぼしょぼなんですよ。こうしょぼみたいな感じのしょぼい口紅になってるんですけども、今ちょっとつけてるとね、だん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 ね、プリープリーって馴染んできて、もう一回つけたんですけど、唇がどんどんちょっと厚ぼったく今風な唇になってきたなっていう印象です。で、色もちょうどいいですね、上品な感じ。今から、新年の挨拶とかね、なんか多分年末年始、ね、挨拶回りであったりとか、こう目上の方とかにね、お会いする機会だったりとかっていう幅広い、ね、ご挨拶するときにはなんかいいんじゃないかなと。光に当たるとすごい光るんですけども、外に行った光に対してはそこまでね、ギラギラした感じがしなかったので、ビセさんは粘膜リップとかってね、この膜を張るのがすごく上手な処方なので、とってもね、乾燥から防ぐっていうところでいいかなと、アイシャドウもね、ちゃんと色が、はい、出てる感じだと思います。はい、皆さんもしね、しっかり、ね、色が出ない、落ちやすいっていう方は、まずさらっとベースをしっかりね、薄めにまずね、ファンデーションであったりとかコンシーラーを少し仕込んで、目に線が出ないようにしっかりなじませてから、パウダリーで、このパウダリーもなるべくだったらね、あんまりこう色が、つかない、ね、無色透明なものをサラッとさせておく。ただ目の下のところとかは、私たちは、ね、あんまり皮脂防止みたいな感じのフェイスパウダーをのっけてしまうとシワシワになるので、この時期はパウダーでもちょっとしっとりめの、保湿があるものでサラッとさせるっていうのがミソになってきます。はい、そこからね、ちょっと今日は筆の使い方で、塗ってみたので、皆さんやってみてください。はい、ビセさんはね、本当
すぐなくなっちゃったりとか売り切れになってね買えませんでしたっていうのをよく聞くので、もし、見つけたら、はい、気に入ったらねゲットしておくといいと思います。はい、またね皆さん、食具チャンネルの公式 LINE の方ではね、本日ね60代のためのたるみチャレンジとかねやってたんですよ。3日間チャレンジとか、それを今日終えまして、はい、皆さんもう目から鱗だったとかって評判だったんですけども、またそうやってねいろんなイベントだったりとか、お誘いを、はい、皆さんね LINE の方でさせていただいているので、もし気になる方、はい、今は60代やったからね、また今度50代限定とかでやろうかなとか40代限定でやろうかなって思っているので、もし気になる方はチェックしといてくださいね。ではまた次の動画でお待ちしてます。